生まれた時から自意識過剰な私は、やるべきことさえまともにできず、失敗ばかりの日々を送っている。ちゃんって本当何でもできるよね。ねえ、羨ましいよ。2年3組の吉田君、至急職員室へお越しください。私もかなえちゃんみたいにストイックな性格に生まれてきたかったな。私みたいなキョロキョロした半端者は誰にも好かれないし、犬にすら尊敬されないもん。はい、こんにちは。よろしくお願いします。当スクールでは生徒様の肉体にダイレクトに英才教育を施すことによって、なりたい自分に生まれ変わるお手伝いをしているんですよ。ではまずこちらの用紙にご記入ください。じゃあこれで。はい。おめでとう。生徒の皆さん、今月の MVP 生徒、ゆみさんです。いつも自意識過剰のみみさんでしたが、このように堂々とやるべきことをやれる子に生まれ変わりました。
先生、私はやっぱり変わっていませんでした。だからやっぱり私の体から私をなくして、かなえちゃんだけにしてほしいんです。その方がきっと世の中うまく回っていくと思うんです。Stop it!